ドイツにいると水平と垂直の世界がかなり強いというか、あのヨーロッパの文明ですから、その水平垂直の意識がすごい強いので、向こうの作家をあんまり丸いものって描かないんですよ。水平と垂直っていうのは重力の世界ですから、まあ、モンドリアンにしてもそうですし、抽象絵画っていうのは、まあ、自然からこういうどんどんデフォルメしていった末 の一つの形としていくと、あのどうしても水平線っていうのと、あと月とかの垂直線っていうのが基準になって絵が作られるっていうのがあったので、そこで自分があの作品作って自分の独自色を打ち出していくときに、円描くのがすごく自然だったっていうのと、その重力に支配されない世界っていうのも、あの自分の中ですごく自然でできたっていうのは、やっぱり日本人だったからかなという気もしてます。この流星群っていうシリーズはもう3年目ぐらいになるんですけども、初期の頃は線をこう重ねて重ねて重ねた上で、そこから一部塞いでいって重なったものをこう隙間から垣間見せるような、そういう感じの作品作りをして、基本構造はあまり変わってないんです。あの線を描いて線の重なりでこう空間を見せてるんですけども、その描かれた線っていうのが実は塗られてるという、ペインティッドラインって僕は呼んでるんですけども、線と面っていう絵画の要素、線と面をどういうふうにこう表現するかというところで線を塗っていくという、そういう行為が、今楽しいなと思ってます。